ありがとうございます。生放送の方も多分問題ないです。あ、ジュースさん、はい、土曜夜10時からの放送でございます。なのでコメント出演ということでコメントをチャンネルするような状態になります。はい、では参りました。どうぞ。RCC ラジオザ横山有事ショーをお聞きの皆様、天才横山さん、こんばんは、クレバです。というライブが近々ございます。クレバの全国ツアー第2弾ホールツアーですね、敵がいない国っていうライブツアーをやってまして、それがライブハウスツアーが終わってホールツアーになりました。で、一緒に敵がいない国を作りましょう。よろしくお願いします。それではクレバでした。ザ横山有事ショー、お願いします。YouTube では何を、音楽を、今そのツアーに向けたリハーサルの様子とか、あの敵がい、後でかけてもらえるかもしれないですけど、敵がいない国っていう曲があって、はい、そのフックで敵がいない、敵がいないっていうなんか印象的な声があるんですけど、はい、あれ誰ですかって何十回も聞かれて、子供のようなね、こうやって作るんだよっていうのを、うん、そのソフト開いて全部完全に解説してるんで、それは見てもらえればわかると、そういうのやったりとか。じゃあ、ね、敵がいない国にちょっとかけちゃいましょうか。うん、ね、ちょっと待ってください。ちょっと忙しくなって。用意しておいてください。すごい考え込んでますね、やっぱりね。ね、あえて好きそうですね。考えの好きっていうか、結果的に面白いとか、かっこいいにしたいです。かっこよく仕上がってて。じゃあそろそろ準備ができたかなっていうところで、もう、はい、とっくにできてる。先ほどお話に出た曲を紹介してください。はい、クレバで敵がいない国です。初めての方も安心してぜひライブ来てください。お願いします。はい、ということで今日はクレバさんに来てもらいました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。部分の CM ですよね。はい、そうなんです。ありがとうございました。神神月々1万円クラブ生活の CM がある。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。
クジラジ、この時間は僕がもう大好きで憧れて大リスペクトするこの方をお迎えしました。いや緊張やばいっすわでも早く声が聞きたいので自己紹介をお願いします。はい、クレボです。よろしくお願いします。お願いします。人生聞いてください。この時間は僕が大好きで大憧れ大尊敬するクレバさんの登場でした。心からありがとうございました。ありがとうございました大憧れ大憧れって初めて。いや全然最高です。ありがとうございます。クレバさんよろしくお伝えください。多分僕のこと忘れてると思います。いやいやいや、めっちゃいい選手になったんですよ、ね。うん。本当に。ありがとうございます。伝えておきます。いや、はい、本当に。はい。今回のバンドでやるのが、アフターミックステープの曲もバンドでやること。スパイクもらってんのにごめんね、みたいな。そういうのは覚えてます。そうなんですね。はい、今もプライベートで。いや。ねえ、わかる。ずっと入ってる。ツアーの時はね、本番違うの入ってるからね。バンズみたいなこう薄いやつだったら持ってくるんですけど。